はいどうもブーチャンネルのブーチャンです。よろしくお願いします。今回はねちょっとねいつもと違った話をしようかな。ギリシャ神話についての話をしたいと思います。このギリシャ神話に出てくる人物って結構ね我々の生活の中に特にさ映画とかあとゲームとか漫画とかによく登場します。ギリシャ神話に詳しくなくても大体の人はさゼウスとかあとポセイドンとかアテナって聞いたことあるでしょ、うん、あれらはみんなねギリシャ神話に登場するね神々の名前なんですよ。で漫画のセイントセイヤとか好きだった人はね特にね今回の話刺さるんじゃないかな。でもギリシャ神話ってとにかくややこしい登場人物のその関係性が分かりにくくって今回ねその辺をなるべく分かりやすく話していきますんでよかったらね最後までご覧ください。まずギリシャ神話で神ゼウスが頂点に立つまでの流れからねサクッとね説明していくよ。世界っていうものができてでその中で母なる神がガイアで父なる神がウラノスなんですよ。でこの2人が登場してこれがねまあ神の始まりになります。で2人の間に子供が生まれていってそれらがねまあ他の神々になるわけですよ。でゼウスの父であるクロノスもその子供の一人だったわけで、で父ウラノスはね自分の子供たちがね鬱陶しくて仕方なかったんですよ。だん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 子供増えてきてでまあなんかややこしいないっぱいいるし鬱陶しいなっていうことから冥界のねタルタロスっていう場所に閉じ込めちゃうんですよ。よりにもってよってもう監禁しちゃうわけ自分の子供を。でそれに母親のガイアが腹立ててで息子のクロノスに斧渡して自分の父親ぶっ殺してこいって言うわけ。自分の子供に斧渡して父親殺してこいってなかなか狂ってるよね。これが神の所業かよっていう話。そしてクロノスは父であるウラノスのなんとねチンコをね斧で切っちゃうわけ。男としてのシンボルを切られたらもうね王としては君臨できないでしょ。そしてね父に代わってチンコを切った張本人のクロノスが今度支配者になります。でそのクロノスは妹のレアを妻にするんですよ。近親相姦ですよ。でその2人から生まれたのがヘスティア、デメテル、ヘラの3姉妹とハデス、ポセイドン、ゼウスの兄弟です。でここからはねオリンポス十二神って呼ばれている中心的神様についての話になります。そもそもねギリシャ神話って古代ギリシャで古くから語り継がれてきた神々とか英雄についての物語なんですよ。でそこで登場するオリンポス十二神っていう神様たちが一般的には有名でして、でもまあこの神々は神のくせにやたらと人間臭いんですよ。浮気はするわ、嫉妬するわ、兄弟喧嘩するわ、近親相姦当たり前、やってることってね人間とね変わんない。神の威厳なんてねあったもんじゃない。で次々とね他の女性と関係持って子供増やしたりとかね、うん、特にねゼウスとかはねまあギリシャ神話では神の頂点に君臨してるんだけれどもやってることは本当に鬼畜。もう次々と女性と関係持っては子供を増やすもんだから次々にね神と人間の間の半身っていうものが生まれていくわけで、みんなが知ってるペルセウスとかあとヘラクレスとかってあるでしょ。あれねみんなねゼウスと人間の間に生まれた子供なんですよ。でゼウスにはちゃんとね女神ヘラっていう奥さんいるんですが、
しょっちゅうね、下界に降りてきては人間の女性に手出すわけですよ。もうろくでもないやつなんですよ、ゼウスって。で、数々の浮気繰り返すんですが、すべてね、妻のヘラにバレちゃうわけ。で、そんでもって、このヘラもね、えらい嫉妬心の塊の性格で、で、人間との間に生まれたゼウスの子供たちに、次々とね、苦難を与えるわけですよ。だから、ヘラクレスもペルセウスもえらい苦労したわけ。で、ヘラクレスなんてね、その、女神ヘラに、発狂させられて、しまいには、父であるゼウスを殺してますからね。ゼウスは、女神レトとも、まあ、愛人関係になってました。で、その二人から生まれたのが、アポロンです。彼はね、予言を司る神なんて言われてます。で、オリンポス十二神の一人です。で、アポロンには双子の姉がいまして、その姉がね、アルテミス。聞いたことあるでしょ？で、アルテミスってね、決してね、男を受け入れなくて、処女神なんて呼ばれてます。でもね、ゼウスにはヘルメスっていう息子もいます。で、彼もね、十二神の一人です。で、このヘルメスっていうのがね、神様のくせに嘘と泥棒、商業と牧畜の神なんて言われてて、アポロンの飼っていた牛を盗んだりとかしてて、割とね、ふざけてる神なんですよ。で、みんなが知ってる12の神の一人として有名なのがね、アテナですよね。彼女は知恵と戦いの神です。で、彼女はなんと、ゼウスの額から生まれたって言われてます。で、このアテナ、この人もね、実は結構根に持つタイプで、性格がよろしくない。まずね、ポセイドンと仲悪いんですよ、海の神。で、ポセイドンって、ゼウスのお兄さんなんですよね。で、このポセイドンもゼウス同様手癖悪くって、こともあろうかアテナの宮殿の中でメデューサと乳繰り合ってたところ、アテナに見つかるわけですよ。で、それでアテナぶち切れちゃうわけなんですが、さすがにね、ポセイドンに怒りの矛先向けるわけにいかないから、だから代わりにね、メデューサを醜い姿に変えちゃいます。皆さん知ってる、髪の毛が蛇で、で、あと見たものを石に変える化け物メデューサ。ああいう風な見た目にしたのはアテナなんですよ。それまでは美しくて、アテナよりも美しいなんて言われてたんですけど、それもね、アテナ聞いてて知ってたの。だから、とにかくね、メデューサが鼻についてしょうがなかったわけ。で、チャンス狙ってたんですよ。で、そんでね、醜い姿にするっていう罰を与えて、で、無人島に追いやったわけですよ。しかも、それだけではまだ腹の虫が収まんなくって、今度はペルセウスに、あいつ倒してこいって消しかけるわけですよ。で、まんまと乗せられたペルセウスは、メデューサ倒して、メデューサの首取って持ってくるわけ。で、アテナは、その首で盾作るわけよ。最強の盾を。もう結構ね、鬼畜の所業だよね、うん。で、ゼウスと女神ヘラとの子供っていうのが、アレスとエイレイ、あとテユイア、で、あとヘベの4人なんですけど、最後のヘベっていう人はね、ヘラクレスの奥さん。で、この4人の中で、アレスっていうのは、オリンポス十二神の一人で、軍神なんて呼ばれてる戦争の神様です。で、このアレスってとにかくね、戦いが大好きで、血みどろの戦いを好むことから、他の神々からめっちゃ嫌われてたわけ。で、父親のゼウスにさえ嫌われてました。お前はね、一番悪いやつやって。ただ、このアレスってね、嫌われてたんだけど、野生的でたくましくって、もう、あとね、超イケメンだった。だからモテモテだったんですよ。で、美の女神って言われてるアフロディーテいるでしょ。アフロディーテの愛人でもありました。で、アフロディーテが美の女神って知ってる人は多いよね。でもね、彼女の出生についてほとんどの人知らないと思います。
これ結構聞いたら引くよあのね、あのゼウスのおじいちゃんにあたる、あの初代の、まあ初代の神、あのガイアとあとあのウラノスっていたでしょ。そのウラノス、うん、あのウラノスが息子のクロノスにあの斧でチンコを切られたでしょ、さっき言ったよね。でそのチンコ海に捨てられたんですけど、その海に捨てられたチンコから白い泡が出てきて、そこから生まれたのがアフロディーテって言われてます。あのアフロディーテって美の女神なんですけど、チンコから生まれたんですよこれ本人は絶対表沙汰にはしたくないよね隠しときたいよね一生でこのアフロディーテの旦那さん、あの美の女神って言われるほどの旦那さん、一体誰なんだってあの気になるよね。なんとこれがね、オリンポス十二神の中で唯一ブサイクって言われてたヘパイストスなんですよ。彼は技術の神って呼ばれてます。で彼はね、なんとね、あのゼウスの奥さんである女神ヘラの息子なんです。あのさっきさ、ゼウスが額からアテナを生み出したって言ったけど、それを聞いたねヘラはね、また嫉妬するわけよ。で私だって一人で子供くらい産んじゃうわよっていう感じで産んだのがこのヘパイストスなんです。でヘパイストスはあの生まれつきあのブサイクで足が不自由だったんです。だからヘラはね、人に見つかる前にそのヘパイストスを下界に捨てちゃったんですよ。でここでねヘパイストスは復讐に燃えるわけ。あの透明な鎖で縛れる椅子を作って母親のヘラに送るんですよ。でヘラは何も知らずにその椅子に座ったら見えない鎖で縛られて身動き取れなくなる。で困った神々はヘラを解放することを条件に、あのヘパイストスをオリンポス十二神の一人に迎え入れて、さらには美の女神アフロディーテを妻として与えるんです。もう一気に大出世で人生バラ色ですよね。復讐も果たせたしね、なんか一番賢いような気がするで一番人間臭さもあるような気もする。で次はね、デメテルなんですけど、彼女はゼウスの姉でありゼウスの愛人でもあります。あのゼウスの妻のヘラっていうじゃないですか。このヘラもね、実はねゼウスの姉なんですよ、うん、近親相姦。本当ギリシャの神々ってやってることがね、人間以下なんですよ。でこのデメテルとゼウスの間にペルセポネっていう女神が生まれるんですが、これがね冥界の王ハーデスにさらわれるわけで、このハーデスってね、これもねゼウスのお兄さん、うん、ポセイドンと同じ。話戻るけど、ハデスによってペルセポネが連れ去られて、結局ね二人は夫婦になっちゃうわけなんですけど、実はこれねゼウスが裏でハデスに協力してたんですよ。でそれがねあのデメテルにバレちゃって、デメテルガチ切れしちゃって、もうやってられんわって、神様やめたって放浪の旅に出ちゃうわけで彼女は農業の女神だったから、神様辞めちゃって放浪のために出たから、途端に大地がねあの荒れちゃって作物生えなくて困っちゃうんですよ。でそれで結局ゼウスはなんとかハデスを説得してペルセポネをあの取り返すわけ。でもねハデスもただ返すのは尺だからって彼女にザクロの実を食べさせます。でこのザクロの実は死者の国の食べ物だったんで、彼女は冥界と縁が切れなくなりました。そしてね1年のうち3分の1を冥界で過ごして、残りの3分の2を地上で母親のデメテルと過ごすことに、まあ、決めて一応丸く収まったんですよ。でそれでね、このペルセポネが冥界に行っていない3分の1の間っていうのは、母親のデメテルが寂しくなっちゃって、
で、それでね、その期間は作物が取れない季節、冬になったっていう話なんですよ。で、話はね、最初の方に戻るんだけど、ゼウス率いるオリンポスの神々ってね、新しい勢力でして、実はね、古い神々のクロノス率いる巨人のタイタン族との間で戦争あったんですよ。父親と息子たちの戦争だよね、これってね。で、これをね、ティタノマキアって言います、その戦争の名前がね。で、ここでオリンポスの神々、ゼウス率いるオリンポスの神々が勝ちました。で、タイタン族の頂点だったクロノスって、まあゼウスの父親なんですけど、結局ね、なんか日本で言うところの武田信玄みたいに、父親を追い出してゼウスが頂点に立ったわけですよ。まあその父親のクロノスだって、自分の父親のチンコ切り落として自分が王になったわけだから、同じだけどねそして勝利した後にゼウスは天界を支配して、で、海はポセイドンが支配して、で、冥界はハデスが支配することに決めました。続いてね、十二神の一人ヘスティア、これも聞いたことあるよね、名前だけは。ヘスティアもね、なんとね、ゼウスのお姉さんです。で、火を司る神で、ほとんどね、ギリシャ神話には出てきません、目立ちません。で、こんな感じでギリシャ神話の神々ってさ、近親相姦で、兄弟同士で結婚して子供を産んで、で、その子供に父親が殺されるっていうことを繰り返してきた世界の神々の中でもかなりね、鬼畜の連中の集まりなんですよ。なんでこれがね、今でも神話として語り継がれて人気なのか、ちょっとよくわかんないよね。人間以上に歪んだ関係性だし、神なのに見習うべきところが何もないっていうのがギリシャ神話の神々の真実なんですよ。でも逆にこの人間臭さこそが親しみがあって受け継がれていってるのかもしれないね。